ました。お待たせしすぎたかもしれませんね。おはようございます。ちょっとシーズン2を見終わりましたね。今、村西監督の声をしてるのかな、本日私はですね、だからコンコルド117オーブって読んで一言通りてるんですね。このモースはすごいやつね、ファンタスティックでございます。なんで私この感じでるかっていうと、まず雨が半端ない、カメラ出せない、あと人が多すぎる、無理です。ということで、もしかしたら今日終日この感じでやる可能性もちょっとあるんですけれども、中の様子次第で考えます。とりあえずは番号を聞いて見ようと思いますのでね、今回も東京なのでガチでございます。はい、それでは続いていきましょう。はい、あ、おはようございます、よろしくお願いします。いっそ OK、 あ、でもやっぱ無双行ってるわ。どっちや、こっちかな。ね、ごめん、サングラスしか見えねえこれいけるね。じゃあ、とりあえずこれ行きましょう。よし、決まり。おはようございます。当然狙い台ガロだったから一直線来ましたが、他の無双だったりとかゲンさんとかも一通り見て回りました。ファンタスティック。バラとかは全然見てないけど、メイン島だけ見た感じだと綺麗な形になっておりました。で、この番組のコンセプトをもう一度言うと、パチンコ専門番組でございます。長球ただ打つだけの妖怪道中記とかと違って、ちゃんとやるが前提となっております。だからダメそうだったら移動します。じゃあちょっと打っていきましょう。据え置きとかだったら、700ちょいで発動かな、U タイムが。で、怖いのがここのところ俺いろんな多媒体出演してるのよ。全部ガロ打ってんだね。さすがの俺でもいろいろ覚えてきた。おおってか回りすぎだよ。今1000円で26回転です。今回からちょっと長球のこの評価システムを明確にしましょうということで、まあ例えばさ、何回転っていうのは出るけど、それが一体どうなのかと。スロットだったら設定とかで話ができるけど、パチンコの場合その台のスペックに対しての回転数がどのぐらいいいのか悪いのかっていうのが分からないから、それを戦闘力という形で農夫、ヤムチャ、クリリン、悟空、フリーザ完全体とかいろいろあるんでね。だからその番組終わった時に、今日このガロもしくはダメだった場合他の台っていうのが戦闘力がどれに該当すると私の主観で思いますかっていうのを評価します。あ、そっか、じゃあこの番組の最終形はエクセルジャパンが大量に押し寄せる番組。あ、いいね、それいいよ。この番組が視聴数取って何かに気づいたエクセルがいっぱい来て、でそのエクセルをデッキにするまでがワンセットね。よし、あ、それいいね。で、エクセルをデッキにした数激発数にする。ちなみに今、はい、ちょうど1万円打ち切りましたところで208回転です。で、これもいろんな番組で話してるんだけど、これ保留切ったりとかいろんな、まあ、カスタムできます。まあ、いろんなとこそこぐらいかな、ゲーム性カスタムは。保留変化だけオンにして先読みを切るっていうことができるんだけど、俺は先読みは切らない方がいいと思います。先読み一応入れてる理由としては、こいつ一応へそ落ちがあります。魔界チャンス突入した後にへそ消化した時にさ、万が一319引いちゃったら損するのよ、ちょっとだけ。っていう理由がまず一つで、二つ目は演出、保留変化と重複したりとかして割とホットとねなとかがあって、例えば一番分かりやすい例で言うと鞘保留ね。鞘保留って何にもない尾は 50% 超えの激アツなんだけど、先読み絡んでると絶対刺さるんだよ。で、プラスさらに言うと超反応できれば刺さんなまでいけるの。だってガロ剣が刺さなくてリーチかかった鉄板だからね。でそういうちょっと特殊な遊びができるから楽しい。ただデメリットとしては何にも先読みしてないときにちょっとガロケに刺されにくいとは思う。まあ先読み絡まないイコールノーちゃんでは全然ないんだけど、ちょっと先読み絡む当たりが多いからそれが嫌だって人は嫌いと思う。ただ俺はちょっと先読みを含めた上でおすすめバランスがエースバランスとして相当いいと思ってるのね。で俺はおすすめがおすすめです。おすすめがおすすめです頭が回ってないで、そう、この後、今日この後生放送ですからね。うおー、ガルホリ湧いた
頑張れ。あもうあいつ、あいつ、あ行かないか。そっか、ガロ捕虜特別ゾーンに行くんだね。そうだ、全超越王の時に出した以来出してないわ俺ガロ捕虜。あんま出ないんだよ。あ何が来る、点欲しいね。あ、なれてなれて、おお、しかも無限ガロね。7点は単独で8割超えてます。でこの無限ガロは6割超え、ガロ保留無限ガロ7点当たります。しかも右取れるね。これ果たすの成長漫画だ。じゃあこれ500円ちょうど入れとこうか、分かりやすいから。今2万使ってない、1万9500円。当然青なはずない、赤ドーン OK ですね。ありがとうございます。あ赤もう完璧、もう完璧完璧、全て完璧。あもう安心してるもん今、うん、ボタンぐらい来るかな。あ来たね、いくよ、よいしょ、ありがとう。さあマカちゃんもかかってますからね、楽しいよこれは。汁出るわ、あはたまらん。わはは、ね、しかもこいつ名前投げんだよ、なんだっけ、極みなんとかなんとかかんとかのなんとかの金色ガロみたいな、バシーンって。あれだ、さあもう勝ちですと、うん、じゃあフラグ集めに行って新エンディング出しちゃう。はい、いきますよ。最初はオール欲しい、あ、最初はね、最初はメタルやりたい、メタル安心だから、まあいいや、3で、あー最初は安心だ。しかもここにも法則あるんだよ、はい、2はね、しょぼいです。初代モードでやってると4が確定、1がちょっとチャンスアップかな。いや1消すんだけど、あバラバラ。まあ初代では良かったけど、今回は一番低いです、うん、閉まれ。あ大丈夫大丈夫、熊熊熊熊全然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 で、まあ魔界の場合キマカをしてる時点で多分全体底上げしてるはずだから多分ね。バカ、おいおい勝ち替え、よいしょジャギーン、火山絶倒。でもガチで打つ方はちゃんとラウンド間止めましょうね。私は右打ちはエンジョイ派なのでぶっとばらしますけど、ラウンド感とその当たり感はちゃんと止めた方がいいです。結構ね変わるから。さあ目標20連かな。ああ目標高い全長越を目標高すぎる、うん、そうだね、平均5連ぐらいか。8位も大したことない、それぞれのモードで違うんだよ。初代は4、タイガが6で、ライバーが2、そう、それぞれ獲得数が違う。で全部共通で1がちょっとちょいチャンスアップ。ここで閉まるのが一番いいんだよ。でここで閉まってザビを取る、
オーケー、おー、完璧、流れ完璧。今のもプロペラ優先だったね。そう、今のがプロペラ回るパターンだね。そんなに変わらなかった。そのあったよね、7点が熱い文化ができたの、うん、どこからだか忘れたけど。あー6ね、タイガだったら確定です。おお、いいよ、しゃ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 い、おもろい、神台、神台すぎる、うん、マジ神台。はい、どうも。頑張れよ。なかなか確定は出ませんな。オッケー。プロペラたまらんな。たまらんな。間が良すぎる。うん。あら、魔界がない。俺魔人怖すぎるから魔獣でやるわ。うん、魔界流とかやめてね。これなんだっけ、名前。ああ、3つか。うん、3つが多分8割ぐらいあるのかな。オーケー。見てこれ、この跳躍力。そう、うまい。これバランスちょうどいいんですよ。この並び好きだよ。もう一回チャリ、何回来てもいいよ。あ、こいつ強くなかったっけ。4つある、3人、あ、オッケー、3人削った。まだまだまだ、頼むよ。ガラケーまで行っちゃいかない、頼むよ。うわーっと、初めて来たな、ここまで。今日大丈夫、引き返しますから。あ、遅くね、いけいけいけ、うわミリ残したね。いや、まだ分かんない、まだ分かんない。カオルさん来ますから大丈夫です。私が万発いかないなんてことがあるわけないから、噛んだけど。おーっこう決めのセリフ噛んだけどな私が万発いかない、あわわわわみたいななんてって思った。オーケー、俺結構ギリだった今ね、結構ギリだった。あ、強い、これこれ強いやつだ。いかん、削れ、おいち削りすぎ、削りすぎ、うん、いいね、いい、よいしょー。オッケー、ありがとう。あれ、こんなに簡単だったっけ。パパパパパパ、オッケー、パパ来た終わった、よし、ナイスです、ファンタスティック。おい、すごい、もうガードで弾くね、避けるまでもね。あれ、前回の無双といい、一発で爆破させる番組だっけこれ。そうだね、大当たりで一気に一応しない番組だよね。そうだよね、
あれそろそろメタル取ろう。エンディングです。ありがとう。でここで普段なら競馬やっちゃうんだけど、競馬ねフラグがないんだよ。俺ファイト一発モードやっていい？ファイト一発モードで絵本取れたら結構俺真のエンディング見れちゃうと思うんだよ。ちょっと俺ちょっとあのもう宝積みしてエンディング取りに行くわ。ちょっと競馬 やりたいけどね。おお、かけかけ。え、どこ金だった？いや、わかんない。カウンターの金だった？洞察力ゼロ。え、なんか背景が赤かったら見えたるよ。で、あー、こいつ、あ、ゾロ目。これ確定確定ね。背景が赤いから、あ、タイが赤いんだっけとか思ってた。レインボーちゃうかな？オッケー、ファイト一発ね。オッケー、ありがとう。そう、赤はないし一番やべえぞこれ。あ、ちょっと考え、ファイト一発ね。リポビタンで対象制約。ファイトー。ああ、押せない。押せないのに。起きてー。トゥイントゥイントゥイン。ネジに外れ。あざす。ファイトー。おお、一発。うわー、ファイトそれ今相当やばかったよ。今相当やばかった。あ、信用が遅い。多分これ遅いといいパターンだよ。おい、オッケー。だからね、途中でドッドッドッドっていくよりもドクンドクンのままの方がいいっぽい。スローのままの方がいいっぽい。ここで決まっちゃえ。あー、いかないね。あ、やばくね、これきついね。赤頼む。頼むよ、頼むよ、ファイトー。あー、あとは最終ラウンドだね。あ、飛ぶよ、もうちょっと。いかんかい、ダメだ。あと逆転しかない。なんで、行けよお前、そこ飛べよ。頼むよ、ほんとここ頼む。魔界の覇者からの馬場復活。終わんねえ、マジ終わんねえ。えぐくね。見てください。この動画見た後ノリピー見てみ。マジで笑うから。班長のガロカイもね、うん、大丈夫。金だもん。 G プッシュ、 G プッシュ、初めて見た G プッシュ。3つあるね。あー、でもいいんじゃない。あ、3つあるだから全然いいよ。あれ、ほんと、あざす。はい、で、絵本取ったのでもうライガーにすればいいです。あとはさあ、これで終わってしまったので、
全く選んだことのないライガーモード。動画にも書いてたからね、お前いろんなモードでやれよって。タイマーばっかでやんなってこと。エレメントを破壊せよ。おう、何がどのくらいだか分かんねえな。ずっとブルブルしてるけど、しごろ確定じゃん、しごろ。相手弱くねえのか。三連撃、ドンドンドン。あ、レイブレイブ。え、今の敵が変わるってことかな。あ、今のがいろんなパターンがあるんだね。ザブレバだ。いいよいしょ。生命強すぎる。新記録いっちゃうかもしれない。おはお、あれ、実践動画の世界新記録自分超えちゃう。で、こういうのバカがツイッターで81が言いましたって言ってくんだよな、実践動画でな。うん、もずいんだよ。あー、これがね、初代ボードみたいな4が。ザンバでいいよ、ザンバでいいよ。あー、頼むよ。OK、危なげなく。タイじゃない、あと1回、あと1回で世界記録タイ。完全に 0.0017%。 あ、今一緒に7が出たね。うん、ああいうのもあるんだね。ウェイ、どうのかな。でもいろいろ覚えてきたら楽しそうだね、ライカも。うん、まあ、好みかな、これは。444、え、これゾロ目とか関係ないのかな。ありそうだね、ありそうだね。あ、あそこにボタン書いてあるわ。ボタン赤い、なんかあれデバイスを貯めるっぽいぞ、あれ。そう、なんか上に行くほどデバイスが偉くなってる感じする。トラック取れないね、難しいね。おう、あれ、なんか今回やばいね。あららら、変だ。あれ、弱いね。緑ボタンだもん、崩落が。弱くても超えるってパターン見せましょう。弱そう、頼むぞ、頼むよ。そのまんまかい。全部の残りでガロを極めし者、もう一回、こっからの、もう一回。あー、記録一更新、ガロを極めし者まで行きました。あだす。まだここ3万2000場所かねえもん。自己新&ワールド。だからこれ他の YouTube 系の実践動画には目光らせてるからね。レンチャン記録超えられねえか。ガロのレンチャン記録だけは本当に死守するから。やってしまったね、まだ出るね。うん、だ、俺本当に、まあ、そろそろ払い出し終わるから言えたけど、本当に魚拓さんとか水木さんとか新之助さんとかにみんなに謝りたい。あとヒゲさんにもスイッチオーマンにも、この5人にすごい謝りたい。だって俺自分の番組で自分一人でソロでガロを打ったら30円で31円だよ。でそれを全部乗り打ちで跳ね返してる。
やばいよね。その下振れ、その平均化するための下振れを全部乗り落ちの時やってて全部勝ってんの。はい、42,381玉出ました。魚拓さん、水木さん、ヒゲさん、スイッチオンマン、しんのすけさん、ごめんなさい。スイッチオンマンいいか、いや、スイッチオンマンいいや。はい、宇宙新記録の男ですさあ、じゃあですね、この番組の趣旨を思い出しましょう。この番組は連チャンで宇宙一を取る番組ではございません。回転率とか回転数をねちゃんと出す番組なので、ここからまた現金投資で、さっき上様にちょろっと残ってたこれ同じ状態にしました。で同じ状態かつこれで投資が2万円目です。じゃあ多分今のところまだ1000円20回転以上回ってるね。あ、また来たそろそろ、あ、はい、これ食べ過ぎた。そろそろ刺さってもいいんじゃないですかね。でオンマンに聞いてもおっていいよ。赤扉の信頼度はね分かんない。お、削った。でもこれ全身熱いよ。絆生まれたね。絆いった時点でもう5割超えるからね。でこれで絆が出てくるはず。あ、もう一回、あ、そう、これが絆のやつなんでね。あ、来ました。3人あれ、アメミアスピンいきます。スザク、スザク当たる、当たる、これ当たる。また当たっちゃうよ。赤いから出てくるんじゃない。ビューファーンってないねフフ意外とこれなんか俺赤以外ここだと思ってたら違うみたい。うん、でもね赤フラとかしてるからパート強いんだよ。今でも足りてる。確か雨宮 SP は最終デバイスはこれがかかる気がするから剣は入ると思う。あれ入らないの。あれ入らないんだっけ。あれ入らない、わかんねえ。オーケー、これ右取ったらでけえぞ。この辺残ってるね、覚えとこう。それは多分3かな。3で煽る、そう、煽れ、止まれ止まれ止まれ。やべえ、ザンバ来たよ。これ持ち玉5万発って言っちゃうと元気どうしたもん42,381発止まってないよ。俺あのガットさんのサラバの時みたいに自分のあのガロの弾数あのなんだっけ1足なんだっけ1足6個人だけどいい加減しつけてめえって言われるまで言うから。さあ行こう。そんなね、初っ端からね、都合のいいことないね。さっきの流れでいけば終わるはずないんだ、うん、いけ、いけ、うん、ギリギリだった。危ない、帰ってやる。あまあでも単ではないからね。まあ平均届いてないけど、まあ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 ではあるね。じゃ今日は3万円で何回回ったかって感じになるね。まあ出玉は4万6000発超えてるからねそういう番組じゃないけど。さあこれで2万5000円目だね。でも必ず戻る堀を仕事したね。あそこから絆ゾーンをもらえることはあんまないんだけどね。
俺なんかもう一回当てるそうな気がするそうです。おお、絆保留湧いた。マジかよ、これまたもう絆保留湧いてる時点で半分超えてるからね。なかなか見ない。しかも当たる、これよく当たる。ほら、その前その前その前、ああ絆。やばいよ、3回もラッシュ取ったらバッド評価つけられちゃうぜ。あ、ちなみにあの世界で一番バッド YouTube にバッド評価つけるの日本人らしいよ。英語じゃない、これ赤いと確か英語だっけ。願いが叶う、頼むよ、お願いします。いくよ、3回目100、え、116回で、しかもほぼここね、この位置ね、うん、覚えた。一揃いだからね。頼むよ、頼むよ。あー、さすがにね。いや、まだあるよ、まだちょこっとだけチャンスあるよ。ちなみに未だに俺あれで成功したこと一度もないから、今日が初めての可能性もあるからね。行っちゃうよ、おー、いった、マジかよ、マジかよ、ついしょ。おい、今これ成功したの初めてです。出る日は出るな、これ5万いくぞ、簡単すぎるな、やべえな、この台やべえわ。お、いいよいいよ、最初はこれがいいんだよ。おー、レインボー最高。これでもメタルフラグ回収できるからね。ほらもう下品なレインボーで、はい、どうも下品なレインボーだぜ、はい、これ一番安心なんだよね、うん、超気持ちいい、何も言えねえ、めっちゃ言ってるいつの時代、そうだね、目標は、まあ、10連でいいですダメてる10連でいいですブーンで、ああ、まあ、普通だね。なんかいろんなとこに楽しみがあるんだよね。いや本当にドラゴン必要、まあ回で一発、もう俺必要以外でやっぱもう ライガーをやらなきゃな。やっぱこのガシャーンとかっていう、もうあれこれ強くなかったっけ、絵のホラーって。アングレイなんぼ3、あ、まあ強かないな。おい、押し切った、チャンスアップよ、チャンスアップ、そう、あれこいつ誰だっけ、ウトック、ウトック3か、おー、ナンバーザンバ、おお、毎度やべえな、いろんなのあるんで楽しいね、いろんなのあるな、ガロ、うん、あと4発簡単ね、
素晴らしい。俺今まであのパターンあんまり見たことなかったよ。今日すごい出てるんだけどあんまり出ないよ。あ、これはバク宙。あ、しないか。おお、びっくりした。5点か。やっぱなんだかんだタイマーも面白くて初代モードが一番面白いかな。うん、そうだね、一番いいのはやっぱ初代モードだね、うん、あれこいつ誰だっけ。あ、これ強くなかったっけよ、ダンタリアンって。俺の記憶バカになってくるわ。今度ちょっと一回ホラー覚えてくるわ、ちゃんと。ホラーの名前覚えてくる。初代結構打ってたのに忘れてくるよ。じゃあガロケンまで行こう。いかんねえ、プッシュだ、プッシュで爆点、爆点ない。大丈夫ですよ、立ちますよ。あれれれれれれれ、もっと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 、いやー、そうだよ、平均超えてるよ。でもこんなところで終わる私じゃないよ。 OK、 キュンと残念。まあでも2回目と3回目合わせて平均ぐらいかな。うん、じゃあこれで今、あ、ちょっと減ったな。54375、はい、そうだね、最後残りの現金を入れて、いや十分だよ。十分の十分だよ。さあ打ち切りました。なのでこれで、今13回で14回ですね。ちょっとじゃあ今公表しないで計算してみませんか。さあ、はい、お疲れ様でした。デキスギ君です。まあ、長距離パチンコ専門番組なんで、まあ、実況もね、まず無双の島がプールです。で、バンダイかな、うん、空き台はございませんと。朝見た感じだと無双はマイナスではない、大丈夫です、うん、さあ源さんどうだい。あー、源さんも打ってないから何とも 100% のことは言えないけど、まあ客付き見りゃ分かんじゃん。これが海ですと。まあ朝余裕があるときに見れたけど、海は正直寝台のこっちかやばかった。あ、これちょっと見れる。ガロコレかなって一瞬思った俺。、うん、ケージはね、なんだろうな、正直言っていい、無理くりこう今日頑張った感じする。うん、だからちょっといびつなんだけどプラスではある。とりあえずはガロが回ってよかった。うん、 N 見ましょう。お疲れでした。終わりましたよ。ただね、ちょっとこの番組の趣旨とはなんかやっぱ違うんでね、前回の続きなんだけど、じゃあまず収支からいきましょう。とりあえず収支は俺この番組全部現金投資でやってるので、とりあえず3万入ってます。なので7500発投資が で会社に対して、単純に積んだ出玉が、54375玉です。だから4万7000発ぐらいプラスかな。4万7000発ぐらいプラスかなってすごいけどね。で、この番組一番大事な回転率に関しては通常時、まあ、ちょっと少ないんだけど一応630回転回ってました。に対して、3万入っているので単純に30で割ると21回で、ガロのボーダーがだいたい18
5.1 だから、まあ、プラ3ぐらいかな。で俺多分序盤も寄れまくってたし、途中で打つので何回も止めてるから、もうちょっとちゃんとやればもうちょっといくと思う。プラス俺右ぶっ放しちゃってるってるから、そう考えると、まあ、ちゃんとした人がやれば22いくか、22ちょっと手前かぐらいだとは思う、まあ、十分すぎる。で、あの他に無双もそうだし、寝台の海もそうだし、基本弾がフル稼働してるかと考えると、でも朝見ておそらく全然大丈夫で、まあ、この番組何級ってつけなきゃいけないから、今日のはうちらの基準でいうと、悟空レベルです。超強いよ。まああのちょっとねフリーザの要求高すぎるから、あの悟空レベルです。で悟空の1個下がベジータなんだけど、ベジータよりは上だ。全体通して悟空レベルあったと思います。まあ、他の台も触ってみたけどね。はい。なのでまた次回ぜひね、またご紹介の方お願いします。でもまあ近所でやってる時には一緒にちょっと測りに来て。で俺さ聞きにくいじゃん。無双の人にさ今何歩ですかって聞きにくいんだけど、もし視聴者の人とかが現場にいれば、あ自分の台何歩です自分の台何歩ですって言ってくれると結構長距離の場合ありがたいかな。うん、もしよかったらお近くで遊ぶっていう方いらっしゃいましたら情報くれると嬉しいかな。なのでぜひね、あの収録日も遊びに来てください。はい、ということで次回もぜひね、あとよかったらチャンネル登録と、ザンバ券いっぱい出てくるボタンぜひね押していただけるとありがとうございます。最後に噛みましたけれども、あのもうこれ以上何も喋ることありません。さよなら